はい、こちらは生放送で紹介しきれなかったピラティスのトレーニングをご紹介してまいります。題して筋プレトレーニングのコーナーです。プルプルー、レイオくん乗ってますか、はい、え、何が乗ってますか。乗ってます。何がプルプルが乗ってます。多分いやこの後気分的なものですね。気分的なもの。なるほど。ウェーブ的な。なるほど。乗ってます。素晴らしい。結構大変なもの揃えております。で、4つほど今回ご紹介していきます。はい、じゃあまず最初、オブリークロールバックいきたいと思います。これ初級です。はい。じゃあまず寝てください。ちょっとね、じゃあ横にまずなってもらって。横になる。腰が痛いとかいう人は、下にタオルを敷いてもらっても大丈夫ですし、全然なくてこの、クッションだけのままでも大丈夫です。なんか敷いてた方がね、ちょっと安心かも。で、横行きます。で、オブリークロールバックですけど、まあ、体育座りのように足をこう上げていただいて、まあ、かかとと膝つけられる人はつけた方が効果があります。で、腕をですね、上にスッと伸ばしてみてください。で、この後ですけど、おそらくちょっと余裕がなくなってくるので、中村トレーナー、お願いします。また一回起き上がりましょう。はい。え、このも普通に起き上がっちゃう。次の動きですね。次の動きですね。起き上がりました。じゃあここから動いていきます。はい。さあ、体をまずロールバックといって丸まりながら後ろに少し、まあ、C カーブと呼びますが、丸まりながら後ろに体重を乗せてみてください。うんうん、最初はこう背筋をしっかりこう。まっすぐにした状態から。腰を立ててる状態ですね。はい。うんうん、丸めて。じゃあこのまま右手で水面をタッチするように。うーっと後ろに伸ばせますか。こちらの手を水面タッチするようにソフトに回していく。この時吐きます。吸ってその右手を前に戻しながら丸まった背骨をまっすぐに立てて最初のスタートの状態に戻ると。反対側行きましょう。吐いて左手を後ろに遠く水面をタッチするようにこう描きながら伸ばす。吸ってゆっくりは大変だ。手を戻しながら上体を引き上げる。これで1セットになります。はい。なんかお腹周り含めて太ももも来てる気がしますね。じゃあこれは何回が目安になりますかね。はい、3セットまずはやってみましょう。はい、わかりました。それじゃあこちらオブリークロールバック一緒にやっていきましょう。カウントの方先生お願いします。はい、ゆっくり吐きながらいきましょう。1、右手を後ろに、体を丸めながら右手を下から後ろにかけて伸ばしていく。吸ってで戻りましょう。右手を水面タッチするように下からすくい上げながら背骨を積み上げていく。体を前に戻しますよ。吐いてで左手を後ろへ、指先まで長く伸ばすようなイメージ。吸ってで左手を戻しながら背骨をしっかり積み上げる。2回目吐いて。いいですね。目線は動かしている手を追いかけてあげるといいです。はい、吸って内ももできるだけ締めながら上半身をしっかり背骨を積み上げて戻る。はい、左手吐いて。肩が上がらない遠くに伸ばす。吸ってで、すい上げて脇腹意識、内もも意識、背骨を積み上げる背中を意識。ラスト3回目、吐いて、右手。すごいゆっくり効くわ。吸ってで、下からすくい上げて、前に伸ばしている手の指先まで伸ばしてあげるような意識。ラスト左手、吐いて。長い呼吸ですね。はい、深い呼吸で吸って戻りましょう。左手を戻しながら背骨を戻して指先まで伸ばして内ももを締めて、はい、両手を楽に下ろす。 OK です。すごい、内ももずっと締めてるから内側もきますね。そうですね。どこきてます？下半身です。やっぱりきますよね。やっぱりで、これがまあ長い呼吸が基本的には大事になってくるということで、このハッハッハッみたいなドッグブレスにならないように落ち着いてやる、なってた、なってた。いい例、いい例。じゃあ続いてその2のトレーニング、ロールアップいきたいと思います。まあ定番になってきますけど、お、もう早速1回目でバテてる。バテてないですよ。
気合入ってるぞ。気合入ってますよ。いきますよ。じゃあロールアップですけれども、はい、まず仰向けでつま先まっすぐ伸ばしてください、はい、で横になって、はい、もらって、まあ、顎は軽く引くような感じで、はい、で手をですねこう上に上げてもらっていいですか。さっきと似てますね。でそしたらこのまま体を起こします。足とかの力をなるべく使わないでギュッと上がってきてもらって、前屈のようにしっかりと体を前に伸ばしてもらいます。あ、そうか、つま先も伸ばし、そうです。で伸ばしたらゆっくりとそのまま背中をこう丸めて後ろにゆっくり下げてくると、バターン、はあ、手もいっちゃう感じ。手もいっちゃってもいいですよ。でもう一回こう上の方に上げてもらって同じことを繰り返すという感じになります、はい、でこの時勢いつけなきゃ上げられないとかいう方とか、足伸ばしたままだと難しいという方いるじゃないですか、はい、でそういう時は足立ててもらって、でこの状態で上がってきてもらっていい？こっちの方がちょっと上がりやすいかもしれない。なるほど。でこれも OK で、これもちょっとしんどいという方はもう一回寝てもらって、ちょっと太ももに手を添えてもらって、ちょっと補助的な、ここ裏ここじゃ支えられないからね、ここね、ここを握ってもらって、ここでちょっとサポート入りながら上げてきてもらう。これでも大丈夫です。全部じゃダメなんだけど、ちょっとこうちょっと指とかで支えながら上げてもらって、ゆっくり同じような動きで戻っていくと。ですよね。素晴らしいです。ありがとうございます。じゃあちょっと中村トレーナーにカウントをお願いしようかな。何回ですかこちらは。これは集中して5回いってみましょう。5回、5回です。いや、はい、ゆっくり大変だからね。じゃあみんなで頑張りましょう。じゃあ基本の姿勢に行きますよ。足伸ばしてくっつけて、手上にこう上げていただいて、さあ中村さんお願いします。4呼吸です。息を吸ってその位置から、はい、顎を引きながら、さあ頭を浮かして吐いてでロールアップ。さあ体を起こしていきましょう。頭を浮かせて背骨を丸めていくようなイメージで、できるだけ前屈。じゃあ顎引いて首長くして前屈してみます。吸ってで少しずつ後ろの体重を乗せてみましょう。顎引いたまま背骨を丸めて重力感じ始めると思うので、そこから吐き続けてゆっくりロールダウン。続きます。で今足浮きそうになってると思うので、うん、足はつま先を天井、だから逆にかかとをぐっと蹴り出すような方が足は浮かなくなります。なるほど。こう前屈するときに足が伸びればいい。そうですね。はい、わかりました。息を吸って両手天井、顎を引いて吐いてでロールアップ。吐き続けましょう。あ、浮く。足が浮かないように丸まっていく。吐き続けて前屈まで。吸って体重を後ろへ、ゆっくり降りていきます。重力を感じ始めたら吐き続けて、背骨を一つずつマットにつけてロールダウン。最後の一踏ん張りが大変ですね。大変ですね。3回、両手天井を軽く顎を引いて吐いてで頭を浮かして、首の背骨から順にゆっくりマットから剥がしていくようにロールアップ。内もも締めると多分上がりやすいですね。内ももを締めるんです。はい、吸ってで少しずつお尻の後ろ、座骨の後ろに体重を乗せて吐きましょう。ゆっくりロールダウン。あと2回、吸って両手を指先天井の方に伸ばして、さあ頭を浮かせ始めて吐きましょう。お、あ、辛くなってきてる。上がらなくなってきてる。先生、上がりづらくなったら膝を曲げる。さっきのもも裏を持つでバリエーションでやってみましょう。はい。息を吸って後ろへ。吐いてでゆっくりロールダウン。うん、綺麗ですね。丁寧に丁寧に。ラスト。息を吸って。忘れなかったら膝を曲げる、もも裏を持つなどにして頭を浮かせたら吐いてでロールアップ。足を遠くに下ろしたまま顎を引いて首長くして、そう、首のストレッチしながら吸ってで座骨の後ろ、体重を後ろへ、吐いてでゆっくり
背骨をマットに貼り付けるようにして吐きながらロールダウン。 OK です。はあ、はあ、ありがとうございます。続いて、あ、召されています。これゆっくりやるのはだいぶ負荷がねかかってきますからね。爽やかですさすが、いや、レイオさん。では続いてトレーニングその3、そういきたいです。そう、これ英語で言うノコギリなんですけど、まあこれがね難しいです。もう僕じゃできないということで、これも完全に名倉トレーナーに頼ります。名倉先生、はい、助けてください頑張りましょう。はい、お願いします。さあ、まずはまあちょっと難しいのとコリオがあるので、はい、まあ、ちょっと順を追って説明していきますが、まずじゃあ駒田さんみたいに足を開いて、はい、座ってみましょうか。うわ、見てこれ。どれぐらい開きますか。全然開かないのだいたい肩幅ぐらいまで開いてほしいですが、まあ、ちょっと今のお二人みたいに悲鳴を上げてしまうようだったら、お尻の下にタオルや、まあ、ブロックなどを敷いてあげると多少やりやすくなると思います。いや、もうさほど変わりません。いやでも変わりそうじゃないですか。あ、ちょっとこの絵面いいのかな大丈夫ですよ。よいしょ、健全な。あ、全然変わんないあ、でも全然開いてるよ。俺はもうあれだよ、デパートで売れ残れる、あの出来損ないのテディベアだから。このテディベア足が硬いからいらない、肩動かないって。そんなこと言ってんじゃありません。先生、この後どうすればいいですか。はい、両手を肩の高さに真横に開きます。肩の高さ両手ですね。開きすぎたらこうなっちゃう。あ、じゃあ足2人とも少し狭めましょうか。開きすぎ注意ですね。今の両手開いて保てない、足ちょっと狭くしてみてもらっていいですか。2人とも開く、はい、はい、足、足、はい、開く。もうちょっと狭くすると多分骨盤が少し90度もいってないんですけど情けない。横に開いたまま、じゃあまず大きく右に吸ってでねじりましょう。吸って左に行きましょう。左にねじってさあ、左手の親指内側にグッと入れますか。こういうことですね。素晴らしい。右のこの親指の方向にこうぐるっと回す。ぐーっと内側ですね。はい。さあ、その右手を左足の小指の方に差し込むように前屈できますか。これをこっち。はい、これが吐くです。吸ってで背骨をまっすぐそのまま上に立てるようにして上体を起こす。やばい。しー、体を起こして。で吐いてで正面を向いて最初のポジションに戻ってくる。あ、きつい。あ、これこれ本当に一番嫌です。失礼します。じゃあ吸ってで右に行きましょう。まず右に、手をひねって、はい、右手の親指内側左手を今度右手の親指にしてここに前屈。前屈くん、ここから首長くして前屈。お、長くなってしまう。手で背骨をまっすぐ起こして吐いてで体を真ん中まで戻してくです。わかりましたか。これはやばい。もう俺捉えられてる。先生、このノコギリはどこから来てるんですか。この前と体の入れ方と丸め方だと思うんですけど。なるほど。まあ、もっとスムーズにいくとノコギリっぽくなると思うのでノコギリらしくやってみてください。ノコギリらしく。これは先生、何回いきましょうか。集中して2セットいってみましょうか。2セットサポートします。あ、すごい支えられてる。こっちからいきましょうか。いきましょう。はい、はい、なるべくできる人は骨盤を立てて、はい、はいはい、吸ってで左へねじる。まずは背骨まっすぐなままねじる。左手の親指内側、右手を左足の小指の方に向かって差し込む。吐きます。うわー、いかないよ。痛い。ふーって背骨を積み上げて吐いてで真ん中までの、これ止まる。はい、じゃあ右に吸ってねじる。右手親指内側、左手を右足の小指の方に向かって、はい、前屈吐く。うわ、腹筋を意識しながら、これ筋膜リリースの意味もあるよ。
きまくりです。吸ってで背骨をまっすぐ積み上げたら手を吐いてで元に戻しましょう。ラスト1セット。はい、あれまだあるんだ。あ、くそ。吸って左へ、親指内側、右手を左足の小指の方に対して前屈。うわ、できるだけ首長く、こっち腹筋使って筋膜を緩めるようにして、はい、吸ってこのまま背骨を積み上げて、これすごいぞ。吐いてで、もう自分の体じゃない。ラスト1回右に吸って、はい、いや、もう本当に嫌です。これ自力でやるのも大変ですね。左手を右足の小指の右足丸まる、もも裏の柔軟性と腹筋と肩の肩甲骨まで意識して吸って背骨を積み上げる。はい、で一番綺麗な状態で止まって、はい、両手楽に下ろしましょう。 OK です。やばい、これすごいです。じゃあ続いてトレーニングその4、ジャックナイフいきたいと思います。先生、これは一番難しいという上級に位置するものですね。はい、まず横になりますね。仰向けですね。はい、いや、もうあの、もうさっきのダメージが続いてるんですけど、きてますね。もう結構この体の付け根という付け根が全部ダメになってますね。はい、しました、はい。じゃあ頭の方に足が後々くるので、まあ、マットの位置だったりスペースはちょっと確保しておいてください。はい、まず両膝曲げて膝立てたら、足ほいっと浮かせられますか。足を浮かせる。そう、浮かした状態で前に足を蹴り出すようにして、斜め45度に足があるような状態でキープします。これが最初の状態です。はいはい、腹筋意識できると思うので、その位置から両足を頭の方に向かって、これロールオーバーとピラティスで呼びますが、ロールオーバーの状態になります。はい、さあ今両手でマットしっかり押しながら、ここから足がナイフの形として、足が上にピョンとナイフが飛び出るかのように伸ばしていきます。はい、できるだけ高く高く高く、はーい、手でいいですね、綺麗ですね。一回吸ってステイします。キープ、吐いてで、さあその足が高いまま背骨をゆっくりマットに下ろしていくようにロールダウン、足が高いままのロールダウンです。この時に頭浮きそうになったり手が浮いたりするのをできるだけ腹筋で耐えて、斜め45度で止める。そうです。くしゃー、はい、足膝曲げて一回緩めましょう。あ、はい、素晴らしいです。このゆっくり動かす辛さですね。はい、これは効きますね。いい感じです。先生、これは何回集中して3回やってみましょう。よし、みんな頑張ろう。行きます。先生、カウントお願いします。はい、じゃあまず足を浮かして、足を斜め45度の形で、ここで腰反らないように下腹部に意識入っているのをちゃんとね意識しておいてください。はい、さあ1回目、1、吸ってロールオーバー、両足を頭を越えてさあ、だいたい床と平行ですね。吐いてで足がアップ、ジャックナイフの状態。吸って1回ステイ、腹筋の意識コネクション高めて、吐いてでゆっくり背骨をマットに貼り付ける。この時がゆっくりが一番難しい。小松さん素晴らしいですね。ゆっくり頭が浮かないようにいきます。2、ロロは吸って、ノンストップか。ノンストップです。吐いてでリフト、ジャックナイフへ、足を高く内ももを締める、両手をマットへ、吸ってステイ、吐いてで背骨を足が高いままゆっくり下ろしていきましょう。そうそうそう、斜めで止める、内もも締め直す、両手しっかり下げて、ラスト3回目、吸ってロールオーバー、吐いてで足を上げてジャックナイフ、高く、体力が、両手でマット掴んで吸ってステイ、吐いてで丁寧にロールダウン、
ジャクジャクジャクはい、OK です。2人とも素晴らしいです。うもう自分たちに拍手を送ってください。いやー、あー汗かいてる。まあこちら結構難しい動きも多いので、ぜひ無理のないようにやってみてください。難しいと思ったら一旦そこでやめて休憩するのも全然ありです。ぜひ皆さんも挑戦してみてください。以上、キンプルトレーニングでした。プルプル。